7月28日、エアードゥは、設立20周年特別塗装機レアードゥ北海道ジェットを羽田空港で報道公開し、機内でイベントが行われました。特別塗装機は29日、羽田空港9時15分発、新千歳行き AD15 便で就航を開始する、ボーイン767-300型機。登録番号 JA602A で、デザインは北海道の明瞭な四季を表現しています。今回、エアードゥ初となる客室乗務員の歴代制服のお披露目や機内サービスの体験会が特別塗装機の機内で行われました。本日は特別塗装機エアードゥ北海道ジェットの就航記念イベントにお越しいただきましてありがとうございます。機内サービスの体験会では、特別塗装機限定のエプロンを着用した客室乗務員が、昨年10月よりサービス内容を拡充した機内サービス、ルースカイマルシェの軽食パスタ入り北海道産トウキビチャウダーが振る舞われました。ルースカイマルシェでございます。お熱いのでお気をつけてお召し上がりください。また、3月よりハッピーアワーのサービスを開始し、北海道限定ビールの札幌クラシックも提供されました。パスタ入り北海道産トウキビチャウダーは、北海道産の素材がふんだんに使用され、ミルク風味のスープに、もちもち食感のショートパスタが入ったエアードゥオリジナルのスープで、5月より機内販売を開始。価格は税込み500円です。ハッピーアワーは、北海道限定ビールの札幌クラシックとショートチーズのおつまみ付きで、3月より新千歳羽田線の平日夕方以降の便で、価格は200円の特別価格で提供されています。エアードゥ資料館が設けられた機内では、マスコットキャラクターや機内販売品などが展示されました。この特別塗装機は、6個のデザイン案より社内投票が行われ決定しました。この機体は ANA の特別塗装機モヒカンジェットで運航された後、エアードゥが機体を購入、重整備、C チェックをシンガポールで受けていました。その後、伊丹空港の ANA 系列会社の格納庫で、7月2日から12日の間に塗装作業が行われ、13日の朝、羽田空港へフェリーされました。特別塗装機の就航は29日、羽田空港9時15分発、新千歳行き AD15 便からです。エアードゥ北海道ジェットの就航記念イベントにお越しいただきましてありがとうございました。また、機内にて皆様にお目にかかれますことを乗務員一同心よりお待ちしております。機は6個のデザイン案より社内投票が行われ決定しました。この機体は ANA の特別塗装機モヒカンジェットで運航された後、エアードゥが機体を購入、重整備、C チェックをシンガポールで受けていました。その後、伊丹空港の ANA 系列会社の格納庫で、7月2日から12日の間に塗装作業が行われ、13日の朝、羽田空港へフェリーされました。特別塗装機の就航は29日、羽田空港9時15分発拡充した機内サービス、ルースカイマルシェの
軽食パスタ入り北海道産トウキビチャウダーが振る舞われました。ルースカイマルシェでございます。お熱いのでお気をつけてお召し上がりください。また、3月よりハッピーアワーのサービスを開始し、北海道限定ビールの札幌クラシックも提供されました。パスタ入り北海道産トウキビチャウダーは、北海道産の素材がふんだんに使用され、ミルク風味のスープにもちもち食感のショートパスタが入ったエアードゥしています。今回、エアードゥ初となる客室乗務員の歴代制服のお披露目や機内サービスの体験会が特別塗装機の機内で行われました。本日は特別塗装機エアドゥ北海道ジェットの就航記念イベントにお越しいただきましてありがとうございます。機内サービスの体験会では、特別塗装機限定のエプロンを着用した客室乗務員が、昨年10月よりサービス内容を7月28日、エアードゥは、設立20周年特別塗装機エアードゥ北海道ジェットを羽田空港で報道公開し、機内でイベントが行われました。特別塗装機は29日、羽田空港9時15分発、新千歳行き AD15 便で就航を開始する、ボーイン767-300型機、登録番号 JA602A で、デザインは北海道の明瞭な四季を表現オリジナルのスープで、5月より機内販売を開始。価格は税込み500円です。ハッピーアワーは、北海道限定ビールの札幌クラシックとショートチーズのおつまみ付きで、3月より新千歳羽田線の平日夕方以降の便で、価格は200円の特別価格で提供されています。エアードゥ使用館が設けられた機内では、マスコットキャラクターや機内販売品などが展示されました。この特別塗装